しじゃ君道魅力じゃ。今回はプレイステーションのシューティングゲームアインハンダーをプレイしていくのじゃよ。前回ステージ3までクリアしたので、今回はステージ4からじゃ。無人指令衛星ヒペリオンの指令で敵基地内部の原子炉破壊を目指すのじゃよ。序盤は雑魚キャラが大量発生するので、画面奥も狙えるワスクが大活躍なのじゃ。さりげないが、この水の表現はすごいな。水中の歪みとか波紋の広がりとか、あまりに自然すぎて逆に気にならないくらいで、当時のスクエアの技術力の高さを感じさせるのじゃよ。このステージ最初のシークレットボーナスを取るためには、ヘッジホックがあると便利じゃ。一つ目のシークレットボーナスはこの潜水艦を完全破壊することじゃ。ミサイルサイロを素早く破壊し、さらに環境部分が浮上した後に破壊する必要がある。このジュノーが出現したら成功じゃ。ジュノーはレアガンポットなんじゃが、取れなかったのが無念じゃ。この辺りは雑魚キャラを倒しつつ、必要なガンポットをしっかり集めておきたい。バスクはだいぶストックが増えてきたので安心じゃな。敵の猛攻も一息ついたところで中ボスの登場じゃ。ロード向かい兵隊がテスト中だった強襲揚陸型潜水艦サラマンダーじゃ。山椒王という意味じゃが、火の精霊のサラマンダーという意味もありそうじゃな。この辺りの水の表現が何気に凄まじいな。こいつの特徴は潜水艦にもかかわらず2本のハムがついているということじゃ。このアームを使ってどんな地形でもよじ登って搭載した地上兵力を揚陸させることができるらしい。斬新な発想の潜水艦じゃな。この水面でのバタバタはいわゆる断末魔なのじゃが、最後に少しでも攻撃しようとしたのか沈まないようもがいているのかは不明じゃ。時間切れになった時はアームを使って逃げていくのじゃよ。中ボスもステージボスも時間切れの時のアクションがそれぞれ別に用意されているささやかな手間が素晴らしいのじゃ。ステージ4の後半は基地のさらに奥深くに潜入していく。ちょっとした迷路っぽくなっているが、2つ目のシークレットボーナスを狙うのならできるだけ下部に行くのじゃ。ここもワスクが大活躍じゃな。この辺りはなんとなくじゃがグラディウス的な雰囲気を感じるな。本作のディレクター藤井達夫氏はコナミで魔獣の王国、グラディウス2、デクセクスのプログラムを手掛けた後、スクエアで本作を手掛けている。ただパワーアップを取ればいいというわけでなく、リソースを管理しながら必要な武器を選んでいくという戦略性は、グラディウスなどコナミの遺伝子が生きていると言えるかもしれないな。
2つ目のシークレットボーナスじゃが、この赤いロボットを破壊することで達成じゃ。このルートにさえ来られればそれほど難しくないのがありがたいな。いよいよ原子炉に近づいたところで最後の3つ目のシークレットボーナスがある。この斜めになったシーンでこの緑色の敵を倒すとシークレットボーナスをゲットじゃ。しかも倒した敵が基地内の施設を破壊し、連鎖反応で原子炉も爆発し始めたので、縦穴から緊急脱出することになる。重装騎兵バルケンの最終ステージを思い出すな。そしてそのままステージボスとの戦いに突入じゃ。敵対戦車シュトゥルムフォーゲル水切り鳥というのじゃ。シュトゥルムとフォーゲルが合体した名前の通り、地上戦車バインと浮遊戦車フリューゲルの合体戦車じゃ。ちなみに先ほどの3つ目のシークレットボーナスの敵を破壊しない場合は基地も爆発しないので、このボスの機体が綺麗な状態で登場するのじゃよ。時間切れアクションはもちろん地上部分と浮遊部分それぞれを倒すと単独での攻撃モーションが用意されている。ボスの攻撃パターンは本当に細かく設定されていて、全部見ようと思ったら普通にクリアするのに大変なくらいじゃよ。このボスを倒した後の爆発パターンもボスごとに違っていて、カタルシスと余韻があるのじゃ。Received telegram from Hyperion. It reported that a new stratagem spacecraft is preparing departure from the space catapult of the enemy aerial port. そして今回も無人指令衛星ヒペリオンからの指令じゃ。新型宇宙艦発射間際の空港に侵入し、味方の主力が到着するまでか乱しろということじゃ。いわゆる陽動作戦というやつじゃな。単独での陽動とはかなり無茶な任務じゃな。このステージも場所としてはワスプを使っていくのが安心じゃ。話は変わるが、このアインハンダーのデザインというのはなかなか画期的だと思うのじゃ。戦闘機ではあるが、ガンダムなどのようにロボットとしての顔があり、銃だけでなく剣も使える腕を持つ。戦闘機でもロボットでもなく、両方の特徴を持つ非常に新しい可能性を持っていたと思う。しかも腕が2本のタイプの時期もあり、複数の武器を切り替えながら戦うシューティングとしてもっといろいろなアイデアがあったんじゃなかろうか。結果的に操作が複雑になってしまったこともあり、後続となるタイトルは生まれなかったが、紛れもなく本作ならではの魅力、個性だと思うのじゃよ。さて話を戻すが、このステージ後はタコキャラの攻撃がかなりきつい。特にこの空中機雷が厄介で、通り過ぎた後に破片を食らってしまうことが多々あるんじゃよ。このステージの一つ目のシークレットボーナスはこの壁を越えた後じゃ。このエリアのクレーンをすべて撃破するとシークレットボーナス達成じゃ。そして直後のこの地上から弾をばらまきながら打ち上げられる雑魚キャラがかなりきつい。
り抜けたところで中ボスとのバトルじゃ。この汎用人型戦車ゲシュテルはフレームという意味の通り深海作業用パワーフレームを転用して作られたらしい。見た目は人型というより猿型じゃな。爪などの格闘系に攻撃したらミサイルなどの遠距離攻撃までかなり多種多様な攻撃をしてくる。そしてここに2つ目のシークレットボーナスがある。ゲシュテルはあちこち破壊できる部分があるのじゃが、本体のコアを破壊する前にある程度他の部分を破壊することでシークレットボーナスを獲得できるのじゃ。ある程度というのが曖昧で申し訳ないが、手や足の走行部分を狙っていくと良いのじゃ。画面の奥へ行ったり、ダメージを受けた時のリアクションなど、本当に動きがリアルというか細かくて、思わず見入ってしまうな。なんとか倒したところで、空港基地の内部から再び地上に出るのじゃ。そういえば味方の主力が到着するまでの陽動とか言っていたが、全く味方らしき存在が現れないな。この辺りの雑魚キャラの攻撃もかなり厳しい。弾をばらまいてくる地雷系が厄介なのじゃ。バリアがないシューティングはやはり緊張感が違うな。ボスはもちろん雑魚敵も奥行きをうまく使った攻撃や演出を取り入れている。アングルの変化も自然で 2D 形式のようでいて、実はかなり 3D を感じさせるゲームなのじゃ。スクエアの高い技術力とシューティングゲームとしてのアイデアがまさに融合した作品で、もっと評価されていると思うんじゃがね。先ほどのゲシュテルとの戦いの最中に手に入れたフラッシュは実はレアなガンポットの一つじゃ。攻撃力も高く使い勝手も良いのじゃが、弾数も少なく、そもそも出現頻度が低いので、ここぞという時に使いたいのじゃよ。そして場所としてはまさにここが使い時じゃ。耐久度の高い空中機雷と雑魚キャラの弾幕がかなり激しいので、ここでフラッシュの攻撃力でなんとか切り抜けるのじゃよ。貴重なフラッシュも使い切ってしまったのじゃ。まあおかげで切り抜けられたので問題ないのじゃよ。そしてここからは3つ目のシークレットボーナスじゃ。画面の手前を通過していくこの3体の敵のうち、真ん中の赤いやつを倒すと
シークレットボーナス獲得となる。ただこの時点では破壊することはできない。この出現シーンの後に出てくる他の雑魚キャラを素早く全て破壊することで再登場するので、そこを狙うのじゃ。この素早く全てというのがポイントじゃな。これができていない場合は再登場しないのじゃよ。よし、これでシークレットボーナスは全て獲得したのじゃよ。そしてここからはステージ後のボス戦となる。このボスがまたかっこいいのじゃ。わしがこのゲームで一番好きなボスかもしれん。敵地専用人型歩行戦車ビューラーじゃ。先ほどのゲシュテルと同じくシュピケ社が開発した機体で、名前はドイツ人型のハルブレヒト・ビューラーに由来する。見ての通りドムを彷彿とさせるホバー走行で移動しながら多彩な攻撃を仕掛けてくる。ビームバズーカにはトリングガン、そして後部スカートからはミサイルと、まさに武器の塊じゃ。破壊した武装はもちろん使えなくなるのじゃが、今度は胸部から拡散ビームを放ってくる。なんか気がついたらほとんどガンポットのストックがなくなっているな。なんとか倒したのじゃよ。カタパルト上で爆発する敵を背後に去っていく。これがまた良いな。結局味方主力部隊は間に合わないらしい。単独で敵の戦略宇宙艦を撃破しろという指令じゃ。クライマックスへ向かうところで今回はここまでじゃ。それでは次回もよろしくな。